激辛ジョニーです。今日もみんなの足に気をつけちゃう、やってきました。はい、今宵は中野にいるんですけども、今回はですね、辛い担々麺があるところで、ここに、やってみました。ほおずきさんというお店になります。これね、メニュー表を見るとね、激しく辛い担々麺と、辛いプラスしびれる山椒を使ったしびれが効いた、辛いプラスしびれる、商品になります。それで、ね、今回も激辛バトルしていきましょう。レッツゴー。これまあ看板商品は担々麺になりますね。いろいろ種類があります。ターロー担々麺とか、鶏チャーシュー担々麺、パイコー担々麺、あんまりね、担々麺では見たことないような、色とりどりの、色とりどりって色はついてないですけどね、はい、いろんな種類の担々麺があります。こちらの激しく辛い担々麺って完食率なんですけど、スープ会員は10人に1人といった割合になっております。あー、来ました。こちらが激しく辛い担々麺。おー、いただきます。さあ、ほおずきさんの激しく辛い担々麺さん、お手並み拝見ですよ。おお、担々麺にしてはちょっと最初こうさらっとした感じのスープ具合になりますね。じゃあまずちょっとスープからいきましょう。お味噌がちゃんとしっかり効いて、お口の中しびれてきますね。入ってる具材は、ひき肉、糸唐辛子、そしてこれ粉末のパウダーの唐辛子、あとこれ桜えびにほうれん草、これ何でしょうか、これキノコでしょうかね。これはちょっと食べてみましょう。うん、あ、キノコ、ザーサイ。ザーサイ、粉末すいません、ザーサイでしたね。しびれますわ、これすごいな。ちょっとござまでみ、おお、結構固まってるね、これね。この麺に絡みつきます、このスープが。うん、辛さはピリ辛程度ですけど、そのしびれがすごい。あ、めっちゃしびれ、これしびれて喋れなくなっちゃうんです、これ。うん、こんなしびれる料理久しぶりに食べました。あ、こんなにしびれると思わなかった。うー、激しく動揺しております。想像以上です。山椒のしびれでいつも以上にすすれないです。後からグワッと押し寄せてきて、だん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 ボディーブローのように効いてきます。料理をいろいろ食べてきましたけども、これだけこう山椒が効いたしびれるメニューってのはなかなかないですよ。口の中びっくりします。ごちそうさまです。山椒相当きついな、スープがドロドロも。水飲むと余計しびれてくるんですよ。ちょっと待って。あ、やっぱり。飲みたくないんですか。ここはちょっと我慢したほうがいい。とりあえず麺は完食したんでね、残りこのスープを飲み干して、この激辛バトル、いや、しびれバトルに切りをつけたいと思います。いや、もうこれ名前負けしないですよ。本当に激しく辛いし、激しくしびれますよ。ダメだ、我慢できない。スープ嫌いだから、あ、しびれんね。ごちそうさまでした。
では早速辛さレベルの発表していきましょう。ほおずきさんの激しく辛い担々麺辛さレベル、じゃーん、じゃん、辛さレベル 5.5 です。おめでとうございます。 5.5 ですよ。もちろんね、辛いんですけど、それ以上に痺れ度マックスぐらいに近いんじゃないかというぐらい本当に痺れました。山椒がよりこう辛みを引き立てる。しかしね、このスープはね、なんともね、こうコクがあって、ひそびじゃん、非常に美味しいです。はい、ひき肉も、香ばしく口の中にふわーっと広がり、激しく動揺しております。まさに病みつきになる一品かなと思います。というわけで、もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter 等々も更新しますんでフォローお願いします。ほおずき。